フィナーレ花火は大曲の花火年間スポンサーエイブリック株式会社、大和証券株式会社、株式会社交通建設、秋田エプソン株式会社、 JR 東日本秋田支社、株式会社大山バイオマスエナジー、以上の年間スポンサーの提供でお送りいたしました。無事